い。いいね。いい球ですね。うん。ちょっと吹いてるけど。ちょっと吹いてるけどフォローだから。うん、まあいいでしょ。ちょっと裏でいくか。真似したけど無理だった。あ、こう言ってたわ。あの辺りで。あ、そこまで行ってるよ、ほら。おお。30ヤード置いていかれるなあ。あんなに吹き上がったやつよ。オッケー。あ、今日全部ひどいわ。全部左やわ。手前やな。ここが55エッジまで。あそこでエッジ55。65の上り。ぐらい。どれ。オッケー。出ます。全然止まってない。ここもさ、難しいとこいっぱいあるでしょ。やばいっすね。あの上切ると全部戻ってくる。いや、もう最悪っすね。強い。うん、惜しい。やべえ今日マジで。ほんとパターの感覚までおかしいわ。の割に打つの早いですね。まあコース知ってるのはあるけどね。ああ、もう悩まないんですね。これって決めたらそのまま打つんですね。あとはもう体に効いてくれって。流れでなんとかなるだろうっていう。それすら。するな。うん、ナイス。するわな。よし。ナイス。こういうのだよ。当たり前に入れたけど、あれ難しいよ。もうね、どうせ入んないから、うん、その上通すって決めて打った。あ、この上。うん。ああ、もうだから入れる入れないのイメージじゃなく。でもその自分が決めたスポットの上を通して外れたら仕方ないと思って、うん。はいはい、もう。はいはいはい。そうそう。こちらがやりやすいですね。分からんときはそれが一番いいかもしれない。うん、いや、かろうじて30代キープしてんね。かろうじてさあ、俺も30代無理じゃないか。え、戻ってきたんじゃねえの。戻ってきましたけど、セカンドが寄る気がしないです。アマチュアが普段回るコースでこんなコンパクションの高いとこないですもん。大体落ちたらそこでビターですもん、うん。これね、まっすぐ多分飛ばしよったら抜けて OB 行っちゃうのよ。フォローだったら林の上、はいはいはい、でアゲンストだったらみんなギリギリバンカーの上ぐらい。はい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 、はい、風が多分アゲンストだから、うん、バンカーの上がベストかな。はいはい。いや、なんか今日あのバンカー越す自信ねえんだけど。いつもはね、あの見とけよ、あの木の上打ったろけって言って打つんやけど、今日のアゲンスト無理っす。今日は弱田孔明になってますね。そう、とりあえず1回でもいいから芯に当たってほしい。もうちょっとできれば右行ってほしかったけど、いい当たりですね。だいぶね、うん、今だいぶ耐えてた。今のいいですね。うお、完璧。うお、完璧。これえぐいわ。これえぐいわ。やっと出たね。出ましたね。最高の球が。やばいよろ。あれが本当のウラちゃんよ。今日初めて出たよ。そうですね。本当のウラちゃんが。ありがとうございます。真ん中からフェード、ええ、今日なんかちょっとね、球がフェード気味だからね。そうですね。昨日ちょっと練習場で低めのフェード打ってたじゃないですか。 打ってたか。あれがちょっと抜けてないかもしれないですね。いや、今の何ヤード置いてかれたんだろうな。もう止まったあの補足で測って。てて20歩ぐらいなのに75歩ですね。あの回り道とかしていいから。どこ行ってる？全然行ってないです。あ、やっぱじゃあ風に負けてんだね。負けてますね。いや、全然行ってないっていうか、ここ狙えねえから普通のやつ。このアゲンストで。あ、そうなんですか。多分あの普通のやつが打ったら全然手前の OB だから。あ、そっち。うん、
フォローでそこ狙っていく感じ。あ、マジっすか。アゲンストで打っちゃダメだってこれね。ちょっと待ってってなるぐらいね。ちょっと本当に風が強いな。うわー、捕まってるわ。ダメだ、今日は左しか行かねえ。うわ、これはダメだわ。これはダメ。乗らねえよ。乗らねえよ。え、バーンって適当に流してってるわけじゃないんですか。いやいやいや、もうどっちかったらブーンよ。もうあのピューンとかできないから、もう体がドーンっていったまんま飛んでいってるだけ。あれだいぶショートしたね。はい、いや引っかかっちゃったんですよ。風がアゲンストだったらふわっていけるんじゃない。あれふわっとでいけますよね。うん、あれはね、手前クッションよりもふわっといった方がいいと思う、うん、エッジ越えたあたりに、エッジ越えて、そうそう、2ヤードぐらいのところでも、2ヤードぐらいですね。わー、ナイス。でもね、あの上からの下りはね、結構しびれるんだよ。いやいや、そんな感じしました。これね、試合だったら間違いなくパターで打つわ。やっぱパターですか。うん、試合だったらね。俺、明日以降のことを考えてるから、ずっとアプローチ使ってるのよ。あー、そうなんですね。でもアマチュアの方は、うん、これこういうやっぱ逆目だから、うん、あんまり使わない方がいいと思う。ちゃっくりするから。そうですね、こういう風に芝が立つからね、うん、うまいな。入れ。うわー、強い。また全部狙いよけど全部オーバーしていくわ。ナイスナイス。危ない危ない、うん、これはカップ外さないでいけるかな。うん、ナイス。これもさ、ここじゃさ、こことさ、あそこじゃさ、うん、クラブが3番手違ったりするんだ。いや、全然違いますよね。右側だったら上りのスライスで25歩ぐらい、はい、右ですね。こっち行ったらこっち行っちゃうんだけど、最後はやっぱちょっと来る。面白くない。やばい、面白い。めちゃめちゃ面白い。で、あ、こういう風にアゲンストだったら今度右の OB が気になるしね、はい、10日間ぐらい参加したい。いや、ここ練習になるよ、ほんと。家の近くにこんなコースがあったらやばいっすね。ほんと練習になるよ。頼む、ここは捕まるな。右に出て捕まるのにはいいんだけどね。そうっすね、そうっすね。なんせもう今日全然こう、もう全部あ、そうそうそう、もう素晴らしい。お、大丈夫、耐えてる、耐えてる。ナイスじゃないですか。 OKOK、 ナイス。大丈夫だけど、大丈夫大丈夫大丈夫だけど、バンカー行ったかな。あれ、ちょっと真ん中ぐらいだね。マリ池の上だ。うわ、やば。ちょっとバンカーは違う。あ、バンカーにあるわ、バンカーに。あ、これか。あ、バンカーにある。あ、よかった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 。これ左全部池だからね、はい、で、風も右から。うわ、割れ。あー、やばい、球低すぎるか。やばい、そのまま行った。カットならず。あ、いたいたいた。危ねえ。カットならず。やっぱり今日は全部左や。うい。これやばいわ。水辺だから水分が多い。ゴー。やったか。ゴー。ゴー。やったか。ゴー。いや、もう置いてるんですよ。すごいわ。おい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 。グリーンの外からまたグリーンの外出てるじゃん。
った先です。はい、来たパターまで引っ掛け出したナイスパーかよノーバディノーバディでも1台勝った激戦でしたね